食べるよ。はい、お疲れ様でございます。さて、今日の家族ご飯こちら、3日かけたおでん、大根のアク抜きに2日かかったね。ただね、あの苦味、今のね大根ちょっと苦味あるけどね、完全に苦味を抜きました。はい、完全に苦味を抜いてね、美味しい、もう箸もスッと通る大根作ってよ。もうおでん入ってるもんね、焼き豆腐、ちくわ、卵に、つみれに、巾着、大根、卵、こいつの卵ちゃんですね。もう卵では困んない。で、嫁ちゃんが焼いたね、なんか、昔さばいた冷凍の鮭、しょっぱいやつ。そして、これね、150円ぐらいでこんなに買えちゃったやつ。いや、違う、もっと安いか。もっと安いか。いや、150円ぐらいか。で、バターとかやったら大体200円ぐらいだね。200円でこんなに、ね、揚げ芋を食べられちゃう。生協の半額品でございます。お勤め品。ね、全然食える。青いのがちょっとで1個入ってたぐらいで、全然食える。ね、さあ、今日はね、おでんでございます。ね、寒くなってきました。北海道、早速いただいてまいりましょう。せーの、あったかおでんよう。おでん、おでん、何、眠い眠い。ラム肉はなかなか噛み切れん。おでんを平たい皿の方がいいんじゃないかな。これちゃん、いい、まず、はい、
どうも。俺はね。ミミ今鮭取ってあげるから。こうじゃご飯だけ手で取らない。ごめんねみーちゃん、お母さんお腹でボーンしちゃうから。あ、違った。鮭入れたい人。どうしたの？眠たいな。鮭いる？いる。うん、よっこら。みーちゃんちょっとごめんよ。みーちゃんにやる。これはなんだ。ミミいついる？いらない。じゃあいる。あ、ちゃん座る。お前も。使う？あ、シャケいらないの？うまい。このシャケしょっぱいよ、奥に。しょっぱいならいる。あ、お母さんのとこで食べるのかい？ちょっと待ってよ。はい。何？醤油、それしょっぱいからね。まず食べてごらん。ほら、ちょっと。いいよ。食べきれ。分かったっけ、これ。しょっぱいよ。ああ。どう？普通の鮭。しょっぱ。しょっぱいか。何味？塩味。塩大好き。うん。しょっぱい。びっくりした。目覚めたな。僕目覚ましてないけどね。いくじゃん、ご飯。まだ。もう少し待ってくださり。もういいです。もういいの？では最後にこの、もう何を言っても何も言う。暑いなの、まだなの。ちょっとごめんね、お母さん、おでん取ってくるから。おでんは食べたいのないの？卵食べる？みんな卵とけば何？醤油もっとかけたいよ。わ、なんだこれ。これはミミの好きな卵。食べてから言うな。いいけどさ、しょっぱいかなって言ってるじゃなく。最終日はここに出てるよ。2週連続優勝がかかっていた渋野は一夜とも成功がつくのでしたが、はい、お待たせ。卵あるよ。卵食べたいのかい？うん、うまい。何も酸っぱくない。しょっぱいの。しょっぱい。何もしょっぱくない。暑いよ、これ。暑いよ。ねえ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 。あれ、大根取ったつもりがなかった。取ってくるわ。みーちゃん、大根のこと。おいしいから一口食べてごらん。よろしよろ。すっごくおいしいから食べてごらん。一口でいいから。いやでかいの食べれた。いただきます。
しょっぱいやつ、うん、にはしょっぱい体制があるかな。暑いのもだめだけど、うん、おいしい、どうや、おいしいね、暑いね今日寒かったから。寒いね、今日ね、うん、134億円も集めれんの、すごいな。そうだ、西山ファームってなんか聞いたことあんな。何じゃある、何よ、まえ、134億のうち790捕まったの、うん、ああ結局トータルはトータルもダメだったってことね。悪そうな顔してんな、まだ若いんじゃない、40だってそこそこ年で、逃げてるっしょ、社長、社長だから西山ファン、なんか聞いたことあるな。うん、おいしい、農業儲かんねんだよ。これはみーちゃん、ふわふわでおいしいよ、おいとくね。なんか NHK とこ見たくなってきたな、なんかだらだら長い、みんなで靖国参拝、出生なったら行かねえのにな、終わったら行くってすごいよね。あ、でけえの食っちゃった。このかまぼこは、かまぼこも嫌なの、ちくわじゃない、あ、ちくわさ、ちくわも嫌なの、おいしい、ちくわも食べる、食べる、大根食え、大根取っといてやった、大根、大根一口食べる、ミミの大好きな、豆腐は食べた、うまいよ、あとちくわは、ちょっと待って、ミミ大好きもん食べづらかったの、ちょっと待ってよ、ティッシュはどこだ、ティッシュそっちにある、うん、よ、大好きもん、大好きもん、卵出たの、うん、違う、黄身が落ちちゃうんだ、大根苦くないでしょ、うん、甘いわ、大根、あ、アクだしにとかかけたもんだ、わあ、すっごい美味しい、なんでしょう、こんだけでかくてアクねえのねえ、時間かかるわ、すごい、もうちょっと短くてもよかったもん、またじいさんばあさん白老だから儲けない人たちね、もうみんな注射打ってるのに1.2回打ってもダメか、ダメやね、
限界があるってこっちゃね。お母さん。でも重症化はしない。うん、あ死んでないもんね。うん、あもう来た。どうだっけ来たもん。危ないよ。はい、どこだ中山、そうだ中山峠だ、いつもだもんね一番先に降るの、うん、どこでタイヤ買う、トヨタで買う、どうかな、どこがいいかな、やっぱり高くない、なんかはい、じゃあイエロー78行く、早い CD データ、それ違うんじゃない、大好き、まあ、種類、はい、種類があるのはイエローあったり、あ、あそこだ。あの、ここ見た、お母さん僕通った。この事故で原付バイクを運転していた市内の会社役員、あれだ、会社役員か。マイカだから。そうだ。警察は乗用車を運転していた。おばあちゃん家にいつも行ってるところ？そうそう。あそこね。冬になったらすっごい食べるわ、うんうん、ああバイク、あああれか、車が悪いのか、卵、卵、卵食べるの、卵大好きだもん。じゃあ大根も一口食べて、はい、おいしいから、チャニャンしてもらうか、これ、うん、おいしい、絶対辛いっしょ、おいしい、絶対の辛いっしょ、辛くないの、うん、はい、どんな辛くない、やーないよ、やーないよ、やーないよ、おいしい、もったいない、今日はさ辛いのに興味ないの、そうね、もう飽きた、飽きないけど今日は辛いのが合わない、うん、そうだね、みちゃんもったいない、大根食べないなんて戻っといで、うん、じゃがいもも美味しいよ、あっちよ、どうやって食べよ、柔らかいのにきちんと着圧、心地よく眠れます、ふわっとキュートパジャマ燃えてます、パジャマ美味しいね、お皿の上で食べてジャガイモ逃げるから。
ジャガイモ？そうだよ。なんだと思った？たこ焼き？うん。足。これ？これ、すっごい大根おいしいわ。寒がりだから。各地で青空が広がりそうです。体温まるよ。最後に週間予報をお伝えします。あさって火曜日は天気が下り坂で次第に雨が降り出すところが多いでしょう。水曜日は各地で雨となりそうです。最高11度。うん、雨が降るところが多いでしょう。ああ、暖房来ないね。うん、あ、動かしちゃダメなんだっけ。まだ聞いてないんだ、それ。クールって言うから、待ってるうちに寒くなった。クールの日焼けだから。動かしてもいいんじゃないか。その説明もしに来ますよって言ってた。一緒に。ああ、まだ来ねえな、さらな。あんまり来なかったら言ってみましょう。次にはあんまり美味しくないね。そう？あ、そう。まあ、大丈夫。うん。あ、そう。全然大丈夫。俺の思ってたとき。何のせい？あの、パックで売ってるやつ。はい。エビの釣り。思ったよりふわふわだった。もっと硬い。味が染みてないなと思って。なんか、うん、出ちゃうんだな、味ってあの、まあ、入っていかないんだな。味噌汁に入れた方がうまいもんね、これ。あー、確かに味噌汁に入れると美味しいね、はい、やべ、卵すげえ食ってる、やばい。毎日のことか。大好きだ。卵だって食べてればいいのにね。ああ、なんでなんだ、ついてきたの。セミが喉にかかるの。そうですか。だから私は本当に俺が寒いっちゅうんだから寒いんだもん。ねえ、みーちゃん、ちゃんと座ったら食べ。お母さんの足の上に座ってもいいよ。待ってね、今そっち行くから待って。
かんだろうね、玄米缶って2,3円500円ぐらい上乗せなんかな。どうなんだろうね。100円で2,000円引くの。どうぶ観光農園、聞いたことが北海道これ。これまでに少なくとも130億円あったらどんだでけえ農場作れんだろう。どんだけ。逮捕されたのは2回目、西山ファーム。あ、岡山か。西山ファーム合わせて5人です。なんかで見たことあんな。警察によりますと何果物販売所。いや、130億円なんて儲かんねえよ、農家なんて。130億、うん、集めてどうするつもりだったんだろうな。何か買うんじゃない。いや、もし桃鉄でさ、やめなさい。やめよ。桃鉄でさ、何億で買って何パーセント戻ってくるって書いてたやつあるでしょ。クリアでは何パーセントありますよって。それをこの何パーセントを配当しなかったしないで、あれする、騙そうと思ってやってるんだろ。あ、違う、払ってたんだけど、うん、つまりこうだったわけよ、うん、自転車だったから。やめなさい。やめろっつうの、それも。はい、そうやる。これまでに900人以上の顧客から食え早く。全部全部取ってんだよ、国あれ。うん、怖い。半導体や AI、人工知能など先端科学技術を育成する基金を設ける考えを示しました。山際経済再生担当大臣は今朝フジテレビの番組日曜報道ザ・プライムに出演しました。この中で山際大臣は経済安全保障の強化について、大根おいしいしょ、先端の半導体を研究開発し日本で製造できる状況まで持っていかないと安全保障上の問題でサプライチェーンが途切れる可能性が大きくなってくると思います。甘くて大根大好きになっちゃうよ。その上で新たな経済対策を取り、科学技術を確認して産業構造を変えていかなければ、いつ経済を何年でやるのこれ、持っていくことはできないと述べ、半導体や AI、人工知能など今立てんの、そんな基金遅い。今やんのこれ。発電所の燃料などに使われる LNG 液化天然ガスの10倍以上だって。発電用の LNG 10倍以上。原発動かしましょうだね、もう。LNG は発電所の燃料や都市ガスの原料として使う。その LNG をすぐに取引する際にかかっている。でもなんか上がるみたいな。全部上がる。去年の同じ10倍以上。過去最高値を記録。スポット価格か、びっくりした。背景には一瞬でしょ。中国が石炭火力からより二酸化炭素の排出が少ない天然ガス火力に移行し、多くの LNG を購入していることがあります。ジョグメック石油天然ガス金属鉱物資源機構によりますと、今年1月から9月までの中国の輸入量は5800万トン余りとなり、世界最大の輸入国である日本の5600万トン余りを初めて奪われ、いや日本こんなに取ってたんだ。日本の多くの電力会社はLNG の8割程度を長期の契約で調達しており、スポットの価格はすぐに影響し、スポット価格で冬場、想定以上の寒さになると LNG をスポットで大量に購入しなければならず、電気料金の値上がりにつながる恐れも出てきています。経済産業省は各社に寒波に備えて多めの在庫を確保するよう呼びかけています。寒波ね。
温暖化の方がいいんじゃないかな、やっぱり。ちょっとね、こうなったら。いや、夏になるとその代わり暑いわ。温暖化だから寒波ないじゃないの。冬あるのかね。温暖化の割には寒いな。いやだけどさ、いつもの年はもういつから暖房入れてるよ。ちょっと寒いと。そうだ。今年やっぱり遅いよ。今年雪少ないといいな。いいね。けどどっかってすごい降るんだよね。いや、与一と赤井川が一番降るの、北海道で。え？ね？そうだよ。違うでしょ。あっちじゃないの？こっち。あの、あれ、東東とか、中の浅い、あっちの方じゃないの？あれ。下は全然降んないよ。あの、苫小牧とか。苫小牧とかね。え、そうじゃなくて、苫小牧は。赤い川だって一番だったんだよ、この間積雪量。あ、そうそうだよ、ここ降るんだよ、ここだけどだんだん少なくなってるなーっていう気温してるんだ。そうそうそう。え、余地結構降るの知らない？地方見沢とかの方が降るでしょ。すごい、あっちの方すごいよね、この頃ね。あ、そう、うん、とか一口で言ったら大根食べな。食べたよ。食べた、うん、もういいの、うん、ね、ま、言ってる。こんなとこにだら住めないね。毎日いつ鉄砲向けられるかわかんない。おーおーおれおれおれ、PPC だな、もう。おお、いていて、これアフガン、ミャンマーか。いやー、もうやっぱ民兵が集まっちゃうんだな。あ、ちっちゃくだ。いやー、でも血はたぎるだろうね。ちっちゃくみよー。スーチーさんどうしてるんだろう。コロナなんともないのかね。あるでしょ、赤ちゃん。このお腹と背中、ありがとうね。大きくなってるからね、赤ちゃん。だんだんキットから出てきた。よし、座れ座れ。よし、眠たいな。今日何時に起きたの？寝てくらい？寝てんの？いや、9時は一番早いよ、起きた。お腹いっぱいだもん。ポカポカになったんじゃない？なんか物足りないの？眠い。8時くらいに起きたんだな。もっと早いんじゃない？もっと早かったの？テレビは面白くないから早く終わんねえかなと思ってね。だニュース面白くないもん、この年なんて。鉄火の茶？鉄火の？鉄火麺？
もうごちそうさま、うん、なになみちゃん何おもちゃの1回大きいの、うん、ごちそうさま、うん、なんでおもちゃの大きいのだおもちゃの大きいの何おもちゃの大きいのって大きいおもちゃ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 何のおもちゃカニのおちゃんのおーちゃんのあおーちゃんで見たやつ おもう CM 効果抜群だなよくないなやっぱああいうのおもちゃもいい、いいもうおもちゃ直したよあれ直したよ直したよこれみーちゃん見てこれこれもう 直したよこれちゃんがほら上がるようになったよあそれでさ、くに、そこにあるさ、あ、治ったでしょ。分解して直したぜ。はい、おじいさん。食べた？はい。はい。はい、ごちそうしましょう。ごちそうさまでした。ご、はい、はい。ごちそうさまでした。はい、ごちそうさまでした。はい。いやー、食ったな。食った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 。いや、あのね、はめるとこここだなっていうのはあった。